モザイク小細工僕ブサイク、どうもハッキンです。今回もマリオ人狼をプレイしていきたいと思います。連続再生している人にはちょっと煩わしいかもしれませんが、今回もルール説明をしていきます。ランダムで1人トレーターという狼に選ばれ、狼になったプレイヤーは他プレイヤーを全滅させたら勝ち。イノセントというその他のプレイヤーは狼を見つけ出し殺せば勝ちです。狼はね、様々な特殊能力を持っています。それでは今回参加してくれるメンバーを紹介したいと思います。あそこもっこりブロッコリー、どうもタチンコとスネークです。よろしくお願いします。そんなブロッコリーみたいな形してんの？はい、今日鏡で確認しました。いや見えるでしょ普通に。後で写メ送ります。鏡必要ないでしょ。はい、いや最近めっきり寒くなってきたんでね、そろそろズボン履かないで寝ると風邪ひきそうだなと思ってるミシロンです。よろしくお願いします。でも水系なんか寒さに強そうなね見た目だけど。いや見た目で判断したらダメですよ。ほらさ、人判断したらそれじゃダメですよ。あ、これタイツだったのかな、この黄色いところ。あ、黄色い部分、ね、後ろにチェックありません？あー、なんかケツなんかプリッとしてる。はい。はい、そしてすーてーかきらーい、どうもお久しぶりです。人狼のパリピこと秋猫です。いやー、ほらちゃん久しぶり。久しぶりですね、久しぶりです。本当に見た目がマリオだからね、クラバイさんと見せかけての。はい、見せかけての久しぶりです。久しぶりです。よろしくお願いします皆さん。本当に、はい、はい、遠慮なくフルボッコにしますからね。いやいやいや、俺が来たからには相当風変わりますよ。はい、じゃあ、はい、じゃあ行きましょう、はい。じゃあ、はい、猫なんか寄り添ってカップルのようにね。はい。はい、最近早寝早起きで消しけばかりでした。僕のこと覚えててくれましたか？流れです、よろしくお願いします。そうそうそう、いつも寝ちゃうからね。そうだよね、寝ちゃうんですよね、消しけ率がね、ちょっとね。すいませんでした。いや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 、ね、いいことですから早寝早起きはね。じゃあこのメンバーで始めていきましょう。はい、はーい、はい、誰誰誰、じゃあ、あ、じゃあ、じゃあ、43、2、1。イノセントです。イノセント、イノセント、あそこもっこりイノセント。なんでこんなゲームでもっこりしてるの？びっくりした、やめてください。どうした、どこにいるんですか？いやいや、生まれたところはここだったんですよ。あれ、トッシーさん、何手に持ってんすかそれ？あ、グレネード。ビール？いや、缶ビール？グビッと飲んじゃおう。KP、KP。なんか持ってんの？なんか持ってんの？仲間ですよ、仲間。なんか持ってましたよ。こんなん人狼がハンドガン持つわけないじゃないですか。ルイジー、僕マリオ、ルイジー、ルイジー、僕マリオ。なんだよ。マリオ。なんだよ、ワンパンチして、もう死にそうじゃん、もう瀕死じゃねえかよ。高いところ落ちちゃった。うん、あれ、でもなんかミシロンさん。あれですよね、スナイパーでなんか狙ってますね。うん、俺恋のスナイパーですから。恋のスナイパー、よく言っちゃうね。本当だ、昭和なセンスだな。おちょちょピーチ、天下の天下の上に乗っかっちゃって。あんた面白いこと言うね。ちょっとちょっと、あ、展開動かないぞ展開。いや、まだまだまだ。いやでもね、スナイパーゾーンにいるのはね、人狼の立ち回りじゃないんだよね。わー、上がってらっしゃる。これイノセント、私もイノセント。でも何、銃持ってないの怪しいな。銃持ってないの怪しい。じゃあみんな来ちゃうの？私が死んだらミシロンさん犯人ですから、ね。まあそうだね。いやいやいや。怖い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 。みんなみんなでも天下に乗りすぎじゃないこれ。みんな天下。どれが天下なんですか？ちょっと待って、俺も行く。俺も行く。この下天下なんですよ。マリオ怖いわ。マリオ怖いわ。マリオ。みんな固まるとしたら、え、いたなんかあってるの、いたちょっとこの手榴弾で、はい、出ます。天下の上に乗っかって、いや、ここで集中砲弾受ける可能性があるの。これ危ないよ。これ爆弾とかしていけられたら終わりで。燃えた。え、ちょっと待って、流さんは、流さん、あれ流さん下行きました。下いますよ。下にいる。なんだよ、みんなあれだな、人狼じゃないっていうのに必死だな。いや、そりゃそうです。それだって、で、誰も信じらんねえぞ。犯人は誰だ？犯人誰だよ。いや、よし、犯人分かったぞ。誰？誰だ？分かんない。いや、なんでだよ。どっちだよ。明日行くぞ。ミシロンさんは違うと思います。ミシロンさん違う。でしょ？はい。俺なんかで、ね、ちょっと秋猫さんが怪しいと思う。あのね、ちょっと久々すぎてルールが分かってなくて、システムが分かってなくて動けないっていう状況な気がする。
あ、じゃあ、アキネコさんが犯人ってことでいいんですか？そうだね。なんか銃持ってないし。いや、俺死んだぞ、俺。あ、死んだ、死んだ、死んだぞ。あ、ごめん、死んだら喋れないんでね。死ぬと、亡霊の声ね。亡霊の声ということで。え、誰が死、じゃあ、アキネコさん死んだんだったら誰が犯人？え？自分今、もうここいましたよ。ここに、ここに、もうこの4人。え、この、そこにある結婚はあれ誰の結婚？わかんない。あ、 あれ、アキネコさんが死んだ。ちょっと待って、トシンさん聞いたぞ。僕はちょっと落ちちゃったんで上に上がりまーす。ちょっと待って、ここ足場悪いね。足場悪いですね。足場が悪いマップだからちょっと。落ちなきゃいいんですよ。自爆死だけはちょっとね。誰が犯人だ？誰だ？これわかんない。いやでも、この際徹底的に買っていっちゃおうかな。これ流れさんだったらでもスパパーンと俺ら二人殺せるはずなんだよね、もうね。っていうことはホラさんですね。いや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 、俺だったらもうちょっと動くよ。ボケと掘っちゃった。いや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 、トチさん何、いやでも全く動かない。これどういうこと？スナイパーない。あ、でも流れさん、はい、流れさん人狼じゃなかったら僕のこと守ってください。わかりました。どこにいるんですか？じゃあお店人狼なの なのでスパパンとやって、トシンさんも一緒に、トシさんも一緒に倒します。はい、え、長谷さん犯人？この裏切り者が。あ、まさかの勝ち。あれ勝った勝った。落下しやったー。逆デスノート、逆デスノート。ちょっとさ、マップ変えよう。5、4、3、2、1。イノセントです。人間です。人間です。助けてください。いや、どういうこと？いやいや、人間なので。人間なのでね、そうだね。撃たないでくださいよ。さあ、誰ですか？あれ？何のこの人？流れさん、なんか、あれ？中の人が出てきちゃって。中の人が。はい、ピーチの世を忍ぶすった。あきねこさんがもういないぞ。あら、怪しいな。怪しい。いましたと。あきねこさん、あきねこさん。はい。左下の英語なんて書いてますよ。じゃあヒント出します。ヒントします。じゃあヒント出しますね。はい。いつの日もこの胸に流れてるメロディー、イノセントです。わかりました。じゃあ流れたってことで、ね、どういうこと？いや、流れてる犯人が流れってことで、流れさんが。自分もでも下イノセントって書いてあります。左下に。本当ですか？奇遇ですね。私もイノセントって書いてるんですよ。あ、俺も奇遇ですね。書いてありますよ、イノセントって。あれ？俺もイノセントって書いてるよ。なんだ？なんだ？なんの？なんと？なんか今揺れませんでした？鶏の音が揺れた。パレットみたいな音が。パレット。ん？なんだ？外にある？ないね。怪しいな。誰が犯人？誰が犯人？正直に言っちゃいな。これ展開動かないからジャッジメントルームっていう手もありだよ。行っちゃうの？行くか。行きましょう。落下死するから気をつけて、落下死するから気をつけて、死んじゃうから。行け。あ、落下死してる。落下死。落下死、行こう。トシさん行こう。ちょ。銃声どうした？銃声。誰？銃声？この中にいる？アキネコさんか流れたんだな、これ。ほんと気をつけて。この、落ちたらダメージ受けるから。このはしご結構難しいからさ。わかりました。落ちて。こんな余裕でしょ。余裕。いける？おー。落ちた。あ、死んだ。はい、ゴミー。あれ？生きてんのか？下にいるやつ生きてんのか？誰だ？誰が生き残ってる？誰だろう？ちょっと待って、安全な位置で確認しよう。安全な位置に行って、え、誰？流れさんか？下にいるのは間違いない。どうしよう。よし、じゃあ今回初武器のこれを使っていこうかな。ブンブンハロー YouTube、どこにいらっしゃられるかな？
下か。やばいやばいやばいよ。あ、流れさんか、流れさん。武器がないんだよ。流れさん、きついよ。この梯子怖い。危ねえ。梯子危ねえ。どこ行った？どこだ？どこだ？壊れねえのかこれ。壊れろ！壊れろ！壊れろ！え、どこ？どこどこどこ？これちょっと、これ壊さないと。いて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 ！いて！なんだ？撃たれたのか？くそー！これじゃなかった。この選択肢は間違いだった。くそ。出てこい。流れ。これが、このタレット邪魔。タレット邪魔。どこ行った？違うの、うん、あそこか。うおー、負ける負ける負ける。あー、ナイス、勝った。やった。よかった。いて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 。自分も撃たれるんすか？そう、これ自分も撃たれるんだよね。俺も知らなかった。そう、自分も撃たれるからうまく立ち回れなかったっていうね。3、2、1。イノセント、イノセント、イノセントです。イノセント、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 イノセント。じゃあ、あれ、ピーチの声がしないな。え？え？あ、いる、あ、いろいろ。ピーチ？ピーチ、ピーチですかこれ、陽平。ピーチじゃないね。やっぱりピーチじゃない。ピーチじゃないね。陽平だね、どっかのね。よし。あ、ピーチ来た。じゃあ。マリオ、どうしたの？緊張してんの？喋んないけど。誰が、誰が？ちょっと、なんでこれを運んで、怖い怖い、危ないよ、危ないよ。危ないよ。銃声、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 銃声がした今。これなんか突進さん臭いな今の。なんか、いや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 、僕ずっといますからここに。だって銃声って言ってもね、誰も死んでないでしょ。マリオどうした、なんでまずそこに引っこもってんの。さてさて、あ、いやいやいや、突進さん、マリオが撃ってきたぞ今。いや、いや、ここみんないるから、ここみんないるから何も…あれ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 、違いますよ。マリオが撃ってきた、マリオが。自作自演、自作自演。マリオ、マリオ…マリオが撃ってきた、痛い。え、マリオいるよね、マリオ…あ、いない、あれ。え、マリオ…あ、いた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 。あ、え、いや、マリオここに、目の前にいるよ。マリオにやられた。あれ、マリオに…マリオにやられた。マリオにやられた。やられた。ちょっと、やべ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 。マリオどこだ。これトッシンさんだろ。トッシンさんか。これを使えるってことは、僕じゃない、僕人間です。これトッシンさん、人間です。これ人間です。これトッシンさんですね。あれ、流れさん。あ、ほら撃ってきて、撃ってきてじゃねえか。違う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 、人間です。トッシンさんだよね。トシさんだよね。トシさんってこれは。トシさんどこにいる、どこにいるかわかります？僕ですか？下に。この家の中入ってると思いますよ。家の中にいる。家の中にいる。いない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 。すごい、これスモークで。出ておいで。ああ、出ておいで、出ておいで。お願いします。じゃあ。やったやったやった、やったやった。ミシロさんやられたの？マジか。かかってこい。ちょっと待って。どこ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 。裏は取っちゃいますよ。で、ほらゴミ。3、2、1。イノ、イノセント、イノ、イノセント、イノセント、ハリーピポー。え、なになに、イノセント、あなたと一緒にイノセント。さあ、誰かな。あ、スネークなんだこれ。マリオ怪しいぞ。あ、マリオ、スネーク怪しいな。なんでその水辺で戦ってんの。やめてよ。あ、スネーク、あれ、ほら、ほらさん、いじめてきてる。いや、わかんない、わかんない、何やってんのかわかんない。わかんない、わかんない、うちもわかんない。ルールのこと、実況だと思ってる。鬼ごっこじゃないんだよ、これ。ジャンプしてない。どんだけ。お前が死ぬか。
助けて助けていや、わかんないね。あれあれこの人は傭兵が、またこの人はピーチです。ピーチです。おー、ピーチ、ピーチ、おー、オッケーオッケー。これはちょっとやっぱジャッジメント、でも俺さっきねやっちゃった、ジャッジメントルーム行きたい人います？はい、いや、ちょっと待ってください、提案があります。はい、いいよ。皆さん、ホラさんがジャッジメントルーム行こうって言ったら大概人狼なんですよ。そう、なるほど。じゃあ俺が先に降りればよくない？あ、でもまあ爆弾を俺が置くっていう可能性もあるしな。まあそれ、そうです、まあい、そうだね。あ、そこはじゃあ俺が先にね、トレタルームで行っときますよ。じゃあ、俺が、じゃあ俺が、じゃあ俺もだよ。え、なんか音がした。音が、ちょっと行く、ジャッジメントルーム行くよ。したら俺行きましょう。ちょっと後ろから流れさんが撃ってくる。いや、誰だ、犯人が分かんない。行きます。ジャッジメントルームで、どうぞ、スネークどうぞ。あの装置があるんだよ、スネーク。人狼かどうか分かる？オッケーです。いいよ、俺も入るよ。入っちゃうよ。はい。あ、入ったー。え、どうしたの。俺、入っちゃったよ、もう。スネーク死んでる。スネーク死んだ？マジで？スネーク死んでる。あと誰生きてんの？キネコ。こんなところで。どうなってる？状況報告を。死んだ？誰なの？俺ジャッジメントルームの檻の中にもう出られないんだよね、これ。自分じゃ。ピーチかよ。なんだ。くそ、ワンちゃん、くそー、この野郎。うん、え、ピーチは人狼？あ、今、能力を今選んでるな。何で殺そうか迷ってるね。何で、いや、まだワンチャンあるから。ここからヘッドショットで逆転っていうのは、それ、いや、それ、その選択肢ありか。まさかの流れさんがロケランを選ぶっていうのは使ったことないんですよね、僕。使った、そうだよね、ほぼ使わったことない。でも死なないはず。この開けて距離取って撃っても俺多分死なないかな。どうしよう、みんな死んじゃったの。あーあーあっ、くそー。しずるい、それ、その手か。なんで、くす、何そのフェイント。はい、4、3、2、1、0。イノセントです。ちょっとミシロンさん、そこそうやって自己死させる。あれこれ水だから大丈夫なんだ。そっか今ミシロンさん逃げたんじゃないですか。これミシロンさん逃げた可能性ある。逃げてないですよ、全然逃げてないですよ。ほら、後ろにいるでしょ、これ。ほら、見て、スネークさん。ほら、見て。これ、ここにいるでしょ、ここに。あ、もう、やだ。流さんは？流さん、どこ？あ、ミシノさんの裏に。あ、裏にいる？何？たた。おぉ。あれ？今、何か来てたぞ。で、今、なんか俺見ちゃったんだ。あ、みんな下にいるんだ。すいませんよ、ね。今、なんか、あそこで虐殺現場ってさ。今、なんか虐殺、殺人現場、火曜殺人。殺人現場？殺人現場行く？どこ、え、流れてましたよ。あらえ、流れさん死んだの？流れさん殺された。生きてますよ。生きてるよね。誰も死んでないよね。今あるんですよね。あ、誰？ビジョンさん？この、じゃあ下降りてみ、ここ水の中だから、水の上だから落ちても大丈夫。熱。大丈夫。消えたぞ。いや、ここでさっきこういう風景があったんですよ、こういう風景。うん、こんな感じだったんですって。ほう。ここ、あれなんしてました？ここってトレーターしか行けないやつじゃなくて、あ、違うやつ。いや、わかんない。こんなとこあったの？っていう感じなんですけど。こんなとこあったんだ。影で見えなかった。でも流れさんいないですよ。え、いますよ。どこ？え、流れさんがいない。流れさんがいない。ピーチがいない、そもそも。ピーチいますよ。いますよ。いる？地下街に。地下にいる。おお。危ない。下に、下が怖いなっていう。怖いですね。うん。下側結構。
何言ったの。あれミシロンさんは、あれミシロン逃げた。今トレータルームの方行ってるんですけど。トレータルーム、あれあれあれ、ナガレさん、あれ、え、あ、ナガレさん自分から入りに行った。どういうこと。え、ナガレさんがどうしたの。なになになに、え、疑われてるんですか僕。え、疑ってます俺。ちょ、やっぱりライトセーバーいっちゃおうかな。何ですかそれ。え、ライトセーバーこれですよ。ビー、こういうのもあったり、こうやってね、隠れてて見えない。これでクラクラクラ。いやでもね、一撃じゃないんだよねこの武器。俺ちょ確実に仕留めに行くよ。この銃は2発ですよ。その銃は2発。わかった、決闘。じゃあこの剣も2発。じゃあ行くよ。ちょっと待って怖い、行くぞ。せー、ちょっと待って、飛びる、ちょっと待って、あれまだ、あれみんな生き残ってるよねー。らーゴミ、よし、同じ手で勝ったぞおい。うん、流れさんのネタパクったよ。あー、4 3 2 1。イノセント、イノセント、イノセント、これは間違いなく言える、イノセント。も私も間違いなくイノセント。神に誓ってイノセント。イノセント、母ちゃんに誓ってもイノセント。ピーチ、マリオはもイノセントです。イノセント、マリオはでもまだ今ピーチじゃないな。マリオ知りたい、みんな知りたい、みんな集合集合。いやいやいや、そんなそんな集合だけるってことはなんかあれ怪しい。そんな集合って言われてそんな、もう集まってんじゃねえかよ。はい、秋猫のライブ聞きたい人集合。秋猫のライブ聞きたい人集合。道が分かりません、道が。どこにいるの。え、どこにいるの。あ、いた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 、トチンさん、こっちこっ。あ、はいはいはい、はい、トチンさん、このマップかなりやってるよね。ちょっと忘れちゃって、モノボケってやつですよ。ちょっと忘れっぽいからね。行きます、行きます。はい、お待ちなさい。何準備してるのかな。どうしたんですか、集中射撃してほしい。そうだね、そうだね。コントロールをしてみて。今日は僕のライブに集まってくれてありがとう。お？な、うん？何？ライブって何？ライブ？ライブ？ライブって何？あれ？なに？どうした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 ？ちょっと、なんだ？なんかやる人今。風気味なのかな？風気味？あれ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 ！どっちだ？どっちだ？トシンさんか今？いや、私じゃないです。私は人間です。ちょっと待って。声は宇宙人ですけど。え、誰？今。アキネコさんか流さんのどっちか。どっちか分かんない。トシンさんじゃん。こっち来んな、こっち来んな、こっち来んな。あれ、あれ、あ、誰。いや、アキネコさんではない。ピーチか。ピーチ、ピーチ、ピーチ、ピーチ。いや、トシンさん、あれ今ピーチだ、ピーチ。ピーチは、ピーチどこ行った。ピーチが僕のことデスノートで狙ってる。いや、それは絶対ない。ピーチが撃ってきた。待って、俺も撃たれたぞ。トシンさんじゃん、もうそれは。トシンさんか。ちゃうちゃうちゃう。トシンさんね、トシンさんでいいのね。だってうち緑やもん。トシンさんだ。うち緑やで。どこが。ほんまにほんまに。いや、地面は緑だよ。地面は緑だけど、はいはい、左下の、じゃあ、はい、イノセントのスペル読んでみて。INNO CEN と、あ、エントじゃない、N と。あ、ほんとに？お、え？ってことは、イノセントですよ。あ、じゃあイノセント。疑っちゃダメ、ダメ、ダメ。あれ？流れさんかこれ？え、どういうこと？流れさん、流れさん。え、わかんない。え、違いますよ。だって、どこ隠れてる？トシンさん、お、ほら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 。トシンさんの位置はわかる。トシンさんは下の部屋にいる。下の部屋にいる。あれ、バレてる。バレてる、バレてる。まずい。トシン怪しいですよ。いや、トシンさん、これ、もう流れさんだ、これ、これ流れさんだ。よし、勝ったー。ごめん、トシンさん、ごめん。トシンさん、ごめん。トシンさん、ごめん。俺、トシンさんだと思ってた。俺もトシン、
だってあ僕違いますよ。トッシンさんがショットガンで近距離で殺したのかなと思ったけど、俺もそうだと思ってました。やるね。4、3、2、1。イノセントです。イノセントです。本当にイノセントです。本当にイノセントです。今日も明日もイノセントそれは分かんない。明日はトレーターかもしれないよ。トレーターかもしれない。それはね、誰が犯人、誰が犯人で、まずどう一回犯人の人に告げますよ、うんうん、早めに自分が犯人って言った方が気持ちが楽になるし家族も楽になるよ。いやそんな重いゲームじゃないんだよね。家族が家族の責任をね背負うほどのゲームじゃないんで。安心した。それを聞いて安心しました。ちょっと待った。マリオが不気味な動きをしている。マリオが不気味な。マリオ。タイさん。おっと。え？何あのマリオ？あマリオじゃないんだけどあれ。たくらんでる。黄昏れてるなマリオ。いい景色だな。何？中身の人出ちゃってる。中身の人出ちゃってるよね。え、どういうこと？いい景色だな。いい景色。な何このマリオの状態で伝っててくれればいい。これなぜ中身の人が、え、これ何死んでんの、どうなってんの。いや死んでないと思う。変わったぞ、変わったぞ。うん、うん、変身したマリオが。いい景色だな。なぜ黄昏れてんの。黄昏れるよ。一回さ、ちょっとジャッジメントルームでもつったら俺犯人だと思われちゃうからな。じゃあ私が代わりに行きましょう。ジャッジルームに行きましょうよ。え、何ジャッジメントルーム。あ、やっぱ行く行く。でもどこにあるか分かんないです。いや普通に、じゃあ案内みんなで行こうかしたら。はい、そうですね、行こう行こう行こう。うぅ、お帰りなさい。ちょっとマリオ、マリオ、マリオ、ちょっとなんか、うん、マリオじゃなくなってるよ。え、先生みたいな。銀行強盗になってます。銀行強盗になってる。ルイージー、僕マリオ。いやマリオじゃないから、マリオじゃないから。さあ行くみー、マリオやりましょう。ここの俺はしご苦手なんだよね。ここのはしご、ね、俺もこっち側から、いやそっち側から行くより多分こっち側から行ける。そっちから行った方が行ける。あ、これっぽいね。あ、なるほど。じゃあ行かせてもらいます。あら、落ちちゃった。俺も行きます。はい、おい、着地、こっちだ。おはようございます。あ、ケイコさん、こっちですよ。あ、はい、はい、狙ってたの、俺のこと、絶対。お、なんだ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 、アキネコさんだ、アキネコさん。アキネコさん犯人。アキネコさん犯人じゃないよ。やばい、突っ込められた。お、びっくりした。え、なになに。違う、ね、なんか銃声聞こえたよ。銃声したよね、銃声したよね。スネーク、怪しすぎ。いやいや、怪しくない、怪しくない。え、でもスネーク、ダメージ食らってるぞ。今日は怪しくないですよ。とりあえず、アキネコさん入れません。アキネコさん入れましょう。アキネコさん、真ん中入って、入って、待って、ピーチ、ピーチずるいよ。ピーチもうお好き満々なのダメだよ。ちょっと、多数決で決めよう。多数決で決めよう。たまにはいいじゃないですか。いや、いいけど、どうしようかな。出してくれよ。出してくれ。あとは、あれ、トシンさんは、トシンさん聞いた。ここいますよ。いや、ずるい、そこにいるの。出してくれよ、早く。ここにいるのずるいよ。じゃあ、俺も入ります。はいはいはい。出してくれ、早く。いいよ、いいよ、いいよ。じゃあ、僕も入ります。行く、いや、じゃあ、俺も入る、俺入る。もう、空きがないですよ。空きがない。あ、あれ、ピーチは、あれ、ピーチ消えたぞ。え、いますよ、ここに。あ、いるいる。出してください。お、ってことは、ってことは、僕はキラーじゃないってことは、ちょっと、やべ、流れさん来る、流れさん来る、流れさんをどうにか。ちょっと待ってよ、流れさんが犯人、流れさんが犯人、流れさんが犯人。オッケーオッケー、やっちゃいましょう。流れさんが犯人だよ。出してください。人間です。流れー、あー、自爆しちゃった。くっそー、勝ったー。じゃあほらさー、うっそー。あれ、ナジョルさん犯人じゃないの。犯人じゃないですよ。あれ、うそー。その次もう一回やるって。あ、5、4、3、2、1。イノセント、イノセント、はい、イノセント、イノでした。ピーチいつもなんかもうコスプレしてよ。ピーチの中身おっさんだったのかな。おっさんだよ、がっかりだよ。カウントが終わった後に変えないと意味ないんですよ、だって。あ、そうですね。そういうことね、バグがね、あるからね。さあ、トレーター。
誰取れた、もう全然勝てないんだけど、さっきから直感でもうミシロン取れた、俺って言いましたよ、ほら、自分で取れた、取れたなの、あ、煙煙、後ろ後ろ、見てください、あれ後ろ、どこどこどこ、誰誰、おおおおおおお、なんだなんだ、あれは誰、あれは何、おお、かっこいい、かっこいい、何ちょっとかっこいい、あ、かっこいいけど、そんなかっこいい登場して、新種のポケットモンスター、すごいね、煙を放って、サン&ムーンで登場するらしいですよ、あ、そうなんだ、ちゃう、サン&ムーンに登場するってことか、それはもうね、ムキムキ、タイトルにつけなきゃね、それはダメだそういう話じゃなくてね、あ、さあ、あとは人狼って、人狼ってどういうどうやって勝つの、人狼はあのみんなを殺さないんですよ、人狼、え、本当にえ、マリオが人狼なの、狼、違う違う、狼じゃない、 C ボタン押してみて、うん、C ボタン押すと、うん、あ、なんか出てきましたね、なんか出てこない、一覧、あ、出てきた、出てこない、あ、出てこないね、これ負け、いやいや負けら、また君は、ま、で紛らわしてた、紛らわしいことを言ってさっきやられた、はい、あれ、じゃあ待って、ピーチなんかアイテム武器、あ、銃を変えたのね、取り替えたのね、あ、はい、びっくりしたな、これなんだろうね、どうなってんのかな、これ動かないね、いや動かないな、あ、動いた、あれ奥にいた、動いた、あれ動いた、俺イノセント私もイノセント、俺イノセント、え、誰犯人、もうこれはちょっと第一容疑者として周りを上げてもいいんじゃないかってぐらい、そうですね、止まってたからね、おっちゃまな気がする、いや俺イノセント、なんで、え、なんかサン&ムーンで新しい新種ポケモンのアローラ地方のポケモンみたいな、あ、アローラの姿、アローラアローラの姿がこれ、あ、そうなんだ、知らなかった、的確、的確な判断な、それ、それで人狼っていうのもちょっとよくわかんない理由だけどいや人狼っぽいなと思う、さ、人狼だわ、誰が見ても人狼だわ、動きがないね、ジャッジメント、お、なんだ、ショットガンを捨てた、あ、誰が犯人、ちょっと今俺見ちゃいました、マリオがマリオかちょっと待って、マリオショットガンだからちょっと気をつけて、ショットガンだから中にいる、中にやばい、デスノートで狙われる、狙わないで、デスノートではまず狙わない、多分、あ、そこから入れるんだ、あ、うーし、あれ、おらおらおら、うわごめんよ、なんでだよ、なんで勝てるんだよ、これがね、半年の差ですよ、半年やってきた、ね、人とのね、差ですよ、マジかよ、5、4、3、2、1、イノセント、イノセントです、イノセント、イノセント、さあそう、まあもうね、やっぱ自分がイノセントだとね、どうしてもどうしていいのか漠然としちゃうんだよね、そうなんですよね、うん、なんか提案しても疑われるし、え、なんとお前マリオなんで撃ってきた、お前どうした、お前なんで撃ったお前、マリオ早い早いなマリオなんで撃った俺のこと、俺イノセントいやこれ撃たれた人は撃ち返してもいい、もう決闘制度、はい、決闘制度で決めちゃって、ちょ、マリオじゃなかったの、話し合おう、あれマリオは話し合おう、マリオその塔の中入ってきましたよ、ちょっと待って、気をつけて、気をつけて、気をつけて、みんなマリオを包囲して、いやちょっと入んないで、ここのここちょっと、じゃあ、入んない代わりに、入んないで、ちょっといいよ、やっちゃっていいよ、燃えてるよ、あれ、あら、あら、どうする、やめてくれ、本当にやばい、本当に違うなら、じゃあ、あ、燃えてった、え、ちょっと待って、トシさん、私じゃない、トシさん、俺じゃないんだよ、トシさんじゃない、あ、ピーチか、流れさんでしょ、え、流れさんだ、絶対、え、本当に俺じゃないんだよ、あれ、今死んだの流れさん、いや、え、トシさんじゃないですか、いや、違った、僕見てますよ、じゃあ今流れさんが死んでる、あ、流れさんだ、ごめん、間違えた、流れさんで死んでる、マジで、デスノートで死んでるってことは、
東進さんです。いやどうしてください、私デスノートの使い方わかんないですって。いやデスビームしかわかんない。いやデスビームないから。ほんま、わかったわかった、信じる、わかった信じる。ほんまやで。じゃあなんか面白いこと言ったら信じる。本当ですか。うん、いきますよ。うん、たとえ水の中、火の中、森の中まだ大変だけど、まだ、勘弁してください、すいません。いや、もう、面白かった。じゃあ殺さない代わり、2分30秒、俺らはじっと銃口を向けてる、はい、もし反撃、はい、てか反撃じゃなくて攻撃してきたら殺す。わかりました。発砲したら殺す。でも、これ僕って疑ってるじゃないですか。ちゃうのに。もう間違いない。デスノートを使えたのは都心さんだけだから。なんでお願いします。3人イチャイチャしてましたもん。3人ソースしてたから絶対違うからね。いやちょっとどうにか誤解を解いてください。お願いします。誤解を解く。誤解を。おら、誤解解けねえよ。殺しちゃうぞ。やったいや、ほら、泳がせても面白いかもな。ほら、大変だけど。必ずゲットだぜ。ほら付近ゲットだぜ。イエイ。あ、もう遅いよ。もう遅いよ。ナイス。あ、すいません。もう遅いよ。さすがに殺し目の前で殺してからそれやっても遅いよ。5、4、3、2、1。イノセンスってなんだよ。アデランスみたいな名前しやがって。ニースのいらないイノセンスか。なんだこのハチマキつけたやつは。え、あ、誰だこれ。なんだこのハチマキ。僕の父ちゃんだな。親方何の親方。大工なの。大工の親方。もう一人いる。あれ、もう一人なんか親方が F3 で。なんかジェレット、なんかどうしたの。あ、危ない、そろ。いやあ、すごい人だ。食らってない。いや、流れさん、なんか逃げたで、今。流れさん逃げた。怪しいぞ。流れさん怪しい。スネークが投げたからすぐに。いや、うち投げてない。うち決闘。流れさん、やっちゃっていいですか、もう。決闘していいよ。決闘して。あっ、だってスネーク投げたから逃げただけなのに、なんで戦わないって言う。いや、そうだね。俺がダメージ食らってるから、むしろ俺は東進さん殺す権利あるよ。え、いや、じゃあまず、はい。あれ、マリオは？マリオどこ行った？あれ、マリオ。マリオ、固まってる。なんか。あれ、ちょっとみんな見に来て。はい。なんか持ってるよ。あれ、なんか持ってるよ、これ。有名なやつ、今。今、上映中なのかな？上映中。あの、大人気。はいはい、漫画の君の名は。いや、じゃなくてデスノートだよ。デスノートすみません。デスノート持ってる。ちょっとあっち行ってちょっと、あっち。じゃあ分かった、行こう。みんなちょっと、ダメだよ。見てダメだよ。デスノート持ってるってことは誰なんすか。犯人。いや、わかんない。いや、そうとはデスノートっつってもね。デス、違う違う、これこの本棚にあった。あれ、ミシロさんのデスノートで。今ちょうどメモ帳。ジャパニーからノート。はい、じゃあごめんなさい、バイビー。誰が犯人。いやどう見て。で、何を言ってんの、あなたは。イノセント。4 3 2 1。イノセントじゃあどうします、みんな。あれ、なんか提案じゃないありますか、みんな。何か提案。ピーチ。いきなりジャッジメント。あれ、ピーチちゃん、なんか気持ち悪い。違った。間違えた。いきなりね、ジャッジメントルーム行くのもゲーないしね。やっぱ人狼だからさ、ね、心理戦で。やり合わないと。あれ、ミシロンさんはいますよ。います？ここ。イノセンツ。This is a innocent。あれ、俺、ミュートになってないですね。なってない。聞こえてる。聞こえてますよ。大丈夫ですよ。今のいいですね。This is a innocent。発音素晴らしい。いや、あの、そういう英語の授業じゃないんで、ここ。あのね、そこは、ね、発音とかは気にしないで。オッケー。さあ、じゃあ、
どうしようか、もう動きがないならもうジャッジメント、でもまだ一回もジャッジメントルームまともに使えてない気がするんだよね。そうですね。そう、うん、確かに。行く？行っちゃう。だ、あんま早い。怖いな。行きましょう。行きましょうか。行きましょう。行きましょうか。先に。はいはい。行ったらいいですよ。行きまーす。ほーい。あれ流れさんすぐそっち行きたがる。まあいいよいいよいいよ。いや、じゃあ流れさん信じよう。流れさん信じよう。で、トレイターが3人入っても、はいはい、あれなんですね。あ、本当だ。あ、そうなんだ。へぇ、まあ、トレーター1人だけど、トレーター3人だよ。それ面白いね。でもトレーター3人って何人から？15人ぐらいからだよね、きっとね。じゃないですかね。うん、そんなんだったらカオスすぎるよ。じゃあ俺入りまーす。じゃあ俺も入る。俺も入る。お願いします。俺も入るどこにどこにどこにここないよ。ここだったら見えるから。よし、ここにしよう。はい、あれ、あと1人入れば。あと1人、じゃあ私も入りましょう。待って、いや、まあいいや、どっちでもいいや。どっちも変わんないから。だから。いや、レッシュは使わないでくださいよ。どっちも変わんねえや。はーい。はい。入った？入りました。で、スイッチを。あれ？どうしました？マリオがいないぞ。マリオがいない？ジョン。え、この中にいる。いる。いる。俺、ホラさんだと思う。絶対違う。絶対違う。だったら俺入んないもん。意地でも入んないもん。絶対いる。スカウターを使いましょうか。意地でも入んない。スカウター使ってどうすん？スカウター。あ、これアキネコさん犯人。俺じゃないだろ、これ。誰かを信用。なんで俺なん？信用してほしい。スカウター、じゃあ、あの故障修理出しとこ。信用して。じゃあ、アキネコさんちょっと来て。うん。アキネコさん、スネークを出して。スネークは安全だね。まあ、とりあえず。なんだそれ、俺がアンパイみたいな言い方。俺が言っとくかもしれません。スネークが。はいはい。はい、スネークが出ても、はい、トレーターだったとしても倒せる。そうだね。そうで、それ褒めていいの？もうこれ2分の1だよね。俺かミシロンさんかで、ね、流れさん、今知ってて、俺がトレーターだったらテレポート使ってるよ。確かに。でも俺は違う。テレポートホラさんじゃん。これ何？赤く光ってるの？違う。トシンさん、ちょっと、はい、来て。行きます。次自分入るね。オッケーオッケーオッケー。いや、なんかもうでもミシロンさんか、あれじゃない？出してくれよ、ここから。よいしょ。オッケーオッケー。2分の1じゃない？僕じゃないよ。誰だ。やっぱりか。やっぱりかつか。俺じゃないから君しかないもんね。やろう。なぜこれやろう。やろう。もうもっと必死に言えばよかった。どうしていこっから。いや、どう。俺と勝負しろ。え、ちょっと待って。え、3人とも閉じ込められてんの？だよね。そうだよね。ちょっと。RPG。でも、難しいぞ。この近距離で開けて RPG だと自爆するよ。あ、ダッケさんからなんだよな、基本的には。よっと、ほら、え、ナガルさんがやれた。これはでね、俺ね、ちょっとこんなもん見ちゃったんですよ。俺そこで拾っちゃった。あー、わー、それは今よっかな。大人気のバリー、ここはナガルさんにも出して藤原達也は生きてるのか。ナガルさん、燃えちゃえ。でも成功率は、デスノートは成功しない可能性も。どうなる？時間が。あー、燃えるかな？燃える？誰が？あれ、燃えないか？流れさん燃えない。流れさん、多分ダメだった可能性がある。ねえ、じゃあ押すと見せかけて。ちょっとなんで？あー、どうだった？やらかせか。まさかのミス、まさかの開かなかったパターン。どうだったの？いや、開いたんだ。違う方向に打っちゃう。あー、そうなんだ。焦ったね。デスノート発動しなかったの痛かったね。そうです、すいません、ごめんなさい。3、2、1、イノセントです。イノセント。またな、角刈りのおっさんがいるよ。ねえ、角刈りのサングラスつけた。角刈りならひげそろ。角刈りならひげそろ。バンバン。誰だ？なんだこの息のあった。はいはい。あら、またマリオが止まってる。マリオが、いやいや、
怪しい、マリオ怪しい。今なんか、マリオ怪しい。C ボタン。今デスノート持ってた。デスノート持ってた、マジで。アキネコさんが。これは疑わないと、これはもう、問屋も泣きますよ。下ろさないじゃなくてね。そうですよ。問屋が泣くのね。問屋が泣いちゃいますよ。じゃあマリオじゃあ容疑者としてちょっと、はい、みんな銃口向けておこう。銃口向けときましょう。デスノート持ってたの、まあ、さっきもね持ってたしね。はいはい。怪しいな、怪しいな。そう見えたのかな。耳入ってる。あれ耳、あ、かわいい、かわいい。これ怪しました。うさ耳かわいい。うさ耳なんでそのギャルっぽく言うの。あ、かわいい、やるじゃん。20世紀のギャルっぽく言うの。あ、いいですけど。ねえ、ピーチ、ちょっと相談があんだけど。相談？どうした？組まない。そろそろ組むってもいいんじゃない？たまに。うちら組む？一回も組んでないし。じゃあ組んで。じゃあ、ミチロンさん組もう。うちら二人で組もう。じゃあミチロンさんと俺二人で、ちょっとあっち側の塔の方行こうぜ。じゃあ、アキネコさんもこっち来て。いいよ、いいよ。グループ分けしよう、そしたら。で、俺が死んだら、ミチロンさんだと思って。はい、で、なるそう、逆もね。逆もね。じゃあ私が死んだらこの二人。おーおーおーおお、やりよったやりよった。うん？ダメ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 。いや。まあ大丈夫。マリオも生きてる？マリオも生きてるけどなんか暴れてる二人で。マリオが？マリオか？マリオとピーチが暴れてる。夫婦喧嘩してる。夫婦喧嘩してる。やめてやめて。離婚問題なんだけど。マリオマイク入ってる大丈夫？マリオー。俺じゃないよ。誰が犯人なんですか？誰が犯人か分かんない。分かんない。なんで仲間になったの？あらららちょっと、ついていく。なんで、あ、こんなとこあんの？なにこれ？みんなどこ？ハリーポッターと秘密の部屋です。秘密の部屋。ハリーポッターは関係なそうだけど。いやー、ビシノさん怪しいな。いや、怪しくないでしょ。俺のこと見てたわ、今。だって、そこにいたんだもん。俺のこと見てたわ、今。あれ、グレネン投げたぞ、ピーチが。ピーチ、なんかグレネン、なんか、キモい。ここじゃない。どこ？行くぞ。行くぞ。じゃあ、来てるんだ。やらトシンさん違うかな。トシンさん今俺を殺したからな。煙とこ。いや、なんでこれ煙が起こっている。残り2分。ああ、なんかほらさ、じゃあ。俺いる。トシンさんもいるよ。トシンさんもこっちにいるよ。います。やばい。え、ちょっと待って。俺デスノート。どうした？デスノート。あっち。あきえこさんダメ。俺ね、地上出ると死ぬ。俺デスノートの呪い、飛ぶ呪いがかかってる。これ今近いから安全なんだけど。いや、やばい。そこ危ない。どうすんだこれ。え、ちょっと待って、流れさん、あ、ちょっとだからダメだって言ったのに。来いよ、ね、流れ。流れさん来いや。え、かかって来い。本当に流れさん？わかんない。トシンさんじゃないの、もしかして。え、違うよ。だってミジノさん、何、こちらギャル友でしょ。マジなんだけど。何一個なしよ。そうだよね。でもあんた私の彼氏のタカシ取ったのよね。タカシ、ああ、やられた。何の話だよ。5、4、3、2、1。イノセントです。イノセント。イエイイエイイエイウィウィ。さあ、じゃあもう逆にもうさ、人狼が考える前に速攻でジャッジメントルームってもあるじゃない。もう、ね、いいですね。戦略を立てさせる前に。まだ準備できてないはずだから行きましょう。絶対できてない、絶対できてない。修正。流れさんが打っただけですね。よし、大丈夫。もう俺ミシロンさんずっと近くにいたからね。あれ、ミシロンさん来ない。あれ、自分絶対イノセント。絶対イノセント。私イノセントです。私も。じゃあ、オッケー。ジャッジ行こうよ、ジャッジ行こうよ。ジャッジ行こう。まだ入んない。まだこれ入って死ぬのも嫌だから。俺入ります。じゃあ俺も入ります。じゃあ私も入ります。いや、もう空きがないから押して。はい、あ、ここちょっと見えるかな。じゃあスイッチ押してもらっていいですか。わかる。じゃあ私も押します。あれ、
いいですか。なんでピーチ、あれピーチ、あれ今なんかワープしてる、聞こえましたよ、なんかワープ、あれあれあれ、ミシロンさんワープしてる、これミシロンさんのワープの跡が残ってる。あ、ミシロンさんが犯人、ミシロンさん、あ、ちょっと何、あ、ミシロンさんいる、ミシロンさんいる、ミシロンさんいる、どうぞこれ、ちょっと待って、怖いな、なんかボム系の仕掛けてる可能性がある。待つか、待つか、かいえ、流れさん、あれ流れさんどこ行ったの、あれあれ流れさん、やべ、ちょ、待って、なんだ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 、ワープした、あれなんだ、え、なにこれこれ、なんだこれ、あぶねえ、あれここあぶねえ、あぶねえ、あぶねえ、流れさん急に出てきた、しかも、ちょ、バールで殴ってきた、まさかのバールで殴るっていう、あれすごい血だらけに、あれ、え、あれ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 どこ行った、上だよね多分、あれグレネ、あ、なんかなんか、でもダメージ入ってない、ダメージ入ってない。クイズ、今日のミシロンはどこでしょうか、え、どこだ、でも悪いけどね、イモってたら負けるからね、僕はイモりません、どこだどこだ、なかなか、ちょっと、え、流れさん、けん、でも流れさんと一緒にいた、あ、え、うっそでしょう、流れさん、え、水の中、水の中入って、水の中入って、はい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 、消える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 、ダメだ、もっともっと深い方、深い方に、あー、流れさん、流れさん、うっ、どこだ、待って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 、まだいける、半分、まだ半分、どこだ、どこだ、あ、うっそー、マジかー、ムカつくわー、4 3 2 1、イノセントです、あおいおい、さあどうしましょうか、トレーターの方、どんな面白い殺し方をしてくれるのかな、トレーターの方、どんどん喋っていきましょう、トレーラーさんとこかな、いや、トレーラーじゃないからそれで、ね、予告ムービーじゃないからね、トレーターだっけ、トレーター、トレーターね、トレーターさんどこかな、トレーターさんどこかな、あれなんか流れさんもう死んでる、え、流れさんか、あれ流れさんも死んでるの、まだいます、まだいます、まだいる、まだいる、まだびっくりした、流れ、まあ真っ先に殺されるで、まあ一番最初に殺そうとしたのは流れさんか僕です、ね、まあ流れさんだろう、いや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 、お、君ではないわ、君ではないわ絶対あー、流れさん怪しいな、流れさん怪しい、いや今回ミシロンさん臭いぞ、そのわかんないよ、そんなの、その根拠は私に銃口向けている、銃口、いや銃口は一応みんな向けるでしょ、嘘、誰にみんなが向けてっちゃねえか、今回は鋭いよ、ミシロンさん答えてくれよ、答えてよミシロンさん、撃つのかい撃たないのかい、どっちなんだい、じゃあ、あれ今ダメージ入った、え、あれなんかチーってない、撃たれた、なんかチーってない、何を撃たれたの、今チーってなかった、分かんない、誰か撃たれた、マリオじゃなさそう、アキネタ、あれちょっと待って、ホラーさんの声がなくなりましたよ、いや、いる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 、あの家の中に観察、観察してます、観察してます、え、聞こえます、観察してます、アダルトばっかし観察しちゃってちょっと待って、ここ、ちょっと扉が、あれ、やっぱり西野さん犯人だ、これ、血毛が出てる、やだもう、血毛、はみ毛してるよ、はみ毛、逃げとこ、下品すぎる、トシ下品すぎる、どうしたの、逃げろ逃げろ、どうした、どうした、どこの音、なんか下から、なんかバッ、なんかピピ聞こえる、これまたあれですか、下に置いてあるパッティンですか、ちょっと気をつけて気をつけて、下に、何を、ここ離れた方がいいわ、ここから離れた方がいい、ここから離れた方がいい、え、なんかあります、危ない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 、あ、マリオ、何が危ないの、あ、え、え、なに、なんだ、なんか今すごい動いたぞ、どうだった、え、うわ、わ、すごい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 、え、だって何が、炎上したよ炎上したよ、私のデスボールいかがでしたか、なんだと、フルパワーボールですよ、え、あと生きてるの誰ですか、トシンさんじゃん、そしたらもう完全にトシンさんだ、いやいやいや、トシンさんだろ、ほらトシンさんだ、え、あと誰生き残ってる、イノセントですもん、よく考えてください、ホラさん生きてるんすよね、僕生きてますよ、ホラさん、ホラさん、ホラさんだよ、いやだってだデスボールつってたぞ、
だってナメック星殺したの僕じゃないですもん。あれベジータの野郎ですもん。あぶれあぶれ、やるぞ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 、挟み撃ち挟み撃ち。あれ違う、ええ、そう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 、俺だよやるぜよしか